しゃみを抑えると、喉の裂傷や鼓膜の損傷、脳血管の破裂などを引き起こす可能性があると、研究者らが15日、警鐘を鳴らした。多くの人は、くしゃみが出そうになると、本質的にくしゃみの爆発力を抑え込もうとして口や鼻などを全て塞ぐ。だがこうした行為が場合によっていかに危険かということが、レスター、セイステアにある病院の救急外来を最近受診した34歳の男性の症例で明らかになった。この男性は、首の腫れと激痛を訴えていた。医学誌ブリティッシュ、メディカル、ジャーナル、BMJ の症例報告データベース、BMJ か SA レポート S に掲載された論文によると、担当医師らは、患者は鼻をつまみ、口を閉じてくしゃみをこらえようとした後、首のあたりで破裂するような感覚を覚えたと話した、として詳細を説明。CAT コンピューター断層撮影のスキャン画像を見ると、抑制されたくしゃみの力によって喉の後部が破裂していたことが確認できたと述べている。稀な症例ではあるが、くしゃみを抑制したことにより両肺の間に空気が溜まってしまった例や、脳血管が膨張した状態にある脳動脈瘤の破裂が起きた例さえあるという。医師らは、鼻孔や口を覆ってくしゃみを抑制するのは危険な行為であり、避けるべきだ、と結論付けている。